ユリア、本当にこの街にいるのだろうか俺はもうお前を失いたくはない。二度と。 待てよ何だあんたここから出るつもりかああそうだあんた運がいいな今ちょうど衛兵の交代時間だそうかその廊下の向こうに出入り口があるそこから入ってくるから不意打ちして倒しちまえ それでよ鍵を奪ったら俺によこせいいこと教えてやった礼だ考えておくおっしゃとりあえず角に隠れてろ俺が引きつけてやるいらぬ世話だ俺一人だけでどうにかするまあそういうこと言うなよ囚人同士持ちつ持たれつじゃねえか おい兵の旦那チッ相変わらずお前は騒がしいな何のようだ俺そろそろ釈放してくれないかなああ食い逃げの常習犯が何言ってやがる釈放したらまた食い逃げする気だろうつい出来心でして今の時代 食い物の罪は万死に値するぞあんあんた何をしたんだ俺を見た瞬間の記憶を消した正気に戻った後も俺の顔は忘れているまじないか何かなのか暗殺権の技だ 俺の剣は殺すべき相手を選ぶ暗殺剣殺すおいははいお前もここを出るかお前が衛兵に見つかっても一人で何とかするんならだがいいえ遠慮しておきます 心を入れ替えて真面目にしてれば出れるんで <laughs> そうか。 Nani. そこで何をしている何をしてるってそれはこっちのセリフだと思うけど <laughs> まあいいわ見て今日は星がとても綺麗でしょ星こんなに綺麗に星が見えるなんて珍しいのよ確かに今日はよく見えるな散歩の途中でここを通りかかったら物音がして 何かと思って見ていたらあなたが出てきたってわけそれじゃあ今度は私から質問するわあなたが出てきたところを地下牢の出口の一つよねどうしてそんなところから出てきたの衛兵の人でもないみたいだしもしかして脱獄 <laughs> そんなに怖い顔しないでちょうだい興味があるから聞いてるだけなの私はただのエデンの住人よあなたをどうこうしようなんて思ってないから安心して私の名前はキサナあなたはケン,ュケンシロウだケンシロウさんよろしくねケンシロウさんは 脱獄してきたのよねエデンの牢屋は厳重に管理されてるって聞いたけどよく抜け出せたわね俺がエデンに入ったのには理由があるそのために抜け出した何かやりたいことがあるの人を探しているんだユリアという女をなユリアさんそう。 知っているかいいえエデンにはものすごい数の人がいるの名前だけじゃわからないわそうなのかそれにエデンで人を探すのは難しいと思うわ特に脱獄した人にとってはねなぜだエデンの中は塀の外の10倍は警備が厳しいの。 これまで脱獄して逃げ切れた囚人は一人もいないそれに捕まれば即死刑そうなったらケンシロウさんの目的も果たすことができないでしょじゃあどうすればいいんだ牢に戻ったところで話が通じる相手じゃない一つだけ方法があるわエデンでは月に一度囚人討議という催しが開かれている 囚人闘技ええ町の中央にある闘技場で開催されている闘技会よその名の通り牢獄に収監された囚人たちが戦って優劣を競い合うのそして優勝した者は町の指導者に会うことができるそして一つだけ自分の望みを言うことが許されている 自分の望みケンシロさんユリアさんに会いたいのだったら自らの手で自由を勝ち取りなさいきっとあなたならできるわなぜお前は俺にそんなことを教えるエデンの住人にとって囚人闘技は月に一度の楽しみなの私賭け言は好きではないけど あなたが出るならかけるわそれにねあなたは悪い人には見えないからそういうことかそれじゃ私はそろそろ戻るわね囚人討議に出たら頑張ってねそれじゃおやすみなさい